まず最初にだが、ゴシップチャンネル名よろしく、ガチガチにソースを固めずに喋る内容が多い。一応簡単に添えられそうなソースは書くが、そのソース自体正しいとは限らない。だからこの動画を真に受けずより正確な情報は自分で調べてみてほしい。あと、脱線話や名詞のぼかしも多いから注意してね。さて、物見せるってレベルじゃねえぞ。愛知トリエンナーレ騒動、責任者編。今回もやっていこうか。前回はとんでもない展示物の実態を話したのよね。ああ。今回は、なぜそんなものが展示許可されたのか。誰が OK 出したのか。どんな騒動が起こったか。そもそもこいつら一体何者なのか。これらの話をするぜ。とりあえず展示中止の経緯を。あんなもの展示したから大騒ぎになったんでしょ。そうだな。表現の不自由展、その後。の開催後、3日間で電話とメール合わせて1400件ほどの抗議。5日以降も脅迫メール770通が送られ、脅迫ファス送ったやつは逮捕。そやね。こっからは引用。8月3日、津田は平和の少女像を展示の変更も含め検討する、としたが、実行委員会会長の大村は、抗議電話の対応で職員が疲弊していることに加えて、7月18日の京都アニメーション放火殺人事件などを考慮した結果、大村は展示会の円滑な運営は困難であると判断し、企画展の中止を決定した。4日に展示会場が閉鎖された。とりあえずここまで、もともと公立美術館に拒否された問題作だし、そんなの展示したら騒ぎになることぐらいわかるでしょう。ああ。そういった意味もあって、確信犯、って言われてるんだよ。ちなみに、この騒動に関して芸術監督の津田大輔氏は、まあ、公式ページから引用するか。2019年8月2日、お知らせ。表現の不自由展、その後、について津田大輔芸術監督が会見を行った際に配布したステートメントです。展示内容についての行政の責任についてどう考えるか。展示内容の決定については、まず芸術監督がテーマを決定し、そのテーマに沿って作家の選定を行うことになっています。順番としては、他にも様々な作家を選んでいる中で、表現の不自由展実行委員会を提案し、キュレーター会議で協議を重ね。キュレーター、学芸員ね。一作家として表現の不自由展という過去のグループ展が参加することが決定しました。一旦止めるぜ。みんなであの作品を決めたってこと？いや全然、あん？2019年9月17日第2回、愛知トリエンナーレのあり方検証委員会。今度は検証委員会ができたのね。これまでの調査から分かったこと、より一部引用。主な検証ポイント。表現の不自由展の開催に向けては、芸術監督、キュレーター、事務局の間でどのように役割が分担されたのか。分かったこと。愛知トリエンナーレ実行委員会事務局、キュレーター、芸術監督の3者が、不自由展実行委員会、と協力し、作品選定から撤去までの一連のプロセスを行うとされている。さっきの監督の話よね。しかし、現実には、芸術監督と不自由展実行委員会で協議して決め、は、キュレーターと事務局はほとんど参加していない。これは、愛知トリエンナーレのあり方検証委員会、の公式見解からの引用だぜ。大津田監督、公式ページで嘘言ったのかい？ああ、キュレーター会議と言いながら、キュレーターも事務局も不在の中で決めてたんだ。ついでだし、この重要な一文もさっきの、愛知トリエンナーレ、公式ページから引用。愛知トリエンナーレの企画を、どのようにするか、は芸術監督に一任されています。ってことは、津田大輔氏に任されてたってこと？そうなるな。これが重要なの。この後わかるぜ。これ以外に、津田監督は会見を開き、日本の表現の自由が後退したかもしれない、そうした実証になってしまっているように、今起こっていることを捉えています。日本が、自国の現在または過去の負の側面に言及する表現が、安全に行えない社会となっていることをそうやって内外に示すことの意味を、よくお考えいただき、自制的に振る舞っていただくことを期待しております。と、あるぜ。人を侮辱するようなものを展示したからでしょうが、ああ、自分で。表現の不自由展、その後、という企画は、日本の公立美術館で、一度は展示されたもののその後撤去された、あるいは展示を拒否された作品の現物、って言ってるんだ。騒ぎが起こるような問題作というのは分かりきっていただろう。しかも、この中身は真偽不明、捏造疑惑、単純な侮辱行為、負の側面の表現なんて高尚なものでもなんでもない。それにな、あん？一番問題になった昭和天皇のご神栄を焼いて踏みつける映像。津田氏はこの作品があることを知ってて展示に OK を出してるんだ。まあ、監督って立場上そうなるわよね。立場上じゃないぜ。うん。2019年8月6日、エキサイトニュース。津田大輔氏2代前なら、昭和天皇の写真燃やすのを容認していた、表現の不自由展の炎上は確信犯か、より一部引用派。一部飛ばして引用開始。
愛知トリエンナーレの芸術監督を務めるジャーナリストの津田大輔氏にも批判が集まっている中、ネット上では4月8日にニコニコ動画で行われた東博樹氏との対談。愛知トリエンナーレ2019が始まってもないのには大沸騰してるけど、その裏側を語るならやっぱりニコ生しかないっしょ SP のある一幕に注目が集まっている。津田氏は表現の不自由点について、おそらくみんな全然気づいてないけど、これが一番ヤバい企画なんですよ、政治的に、とコメント。そして、東氏から天皇が燃えたりしてるんですか?と聞かれると、あー、うふふ。とごまかしつつも、天皇制にはどんなお考えですか?という質問には、天皇というのは、一つタブーになって撤去されるという事例があって、それは広く知られているので、それはこの展覧会でもモチーフになる可能性はあります、と回答していた。さらに、人々は新しい元号ですごく前向きな気持ちになってる時に、税金でやるのはどうなんですかね?と聞かれると、二代前になると人々の記憶も、二代前だし、歴史上の人物かな、みたいな、そういう捉え方もね、と笑顔で答えていた。引用はここまで。あのさ、まあ、言いたいことはわかるぜ。まず、この対談は4月8日。この時点で津田氏は問題作の存在を把握していた。そして、二代前じゃん。私の率直な感想は、こいつバカか。昭和天皇の身よ。つまり昭和時代っていつの話だ。今が令和元年で、平成が31年までだったから。そうだ。昭和天皇の身よは、ごく最近、の話だ。当然、昭和生まれの人間は今現在山ほどいる。それを、二代前じゃん。歴史上の人物、って、ああ。そして、この昭和天皇は金城陛下の祖父であり、上皇陛下の父親でもある、見たこともない遠い昔のご先祖様でもなんでもない。それを焼いて踏みつける作品があるって分かってて、そうだ。この話題に対して笑顔で答えてた、とな。そもそもなんだけどさ、なんでこんな人が芸術監督に選ばれたの?さあな、ただ、今現在やってること以外にも、過去の言動、行動など、そこを見れば責任とはとても言えない人物だ。そこを、そうだ。こっからはいつものゴシップで行くぜ。デマ公言すんなや。ちょいと人物像の話をば。まあ、例によって津田大輔氏のウィキペディアより引用。ウィキペディアって何でもあるわね。ウィキペディアのウィキペディアがあるぐらいだからな。これもうわかんねえな。ただ、聞く前の注意点を。あん?この人物は絶賛バッシング中だ。デタラメ情報がある可能性も高い。まあ、ウィキペディアって誰でも編集できるっていうしね。それを踏まえた上で聞いてくれな。とりあえず説明はパスでいいや。おう、適当やねえや。よくわからない組織、企業、肩書きがたくさん出てくるだけだ。それよりも概要に行こうか。概要。東京都北区滝野川出身。父親君雄は、社会主義業界派の活動家で、日本社会党、現社民党の副委員長高沢虎夫の議員秘書も務めた。もう社会主義はお腹いっぱいです。新聞赤旗にて、中学生時代に赤旗を読んだことが物書きになるきっかけとなったと述べている。いきなりエリート教育界。ああ。この後もういいや。おう、投げ捨てんなや。とりあえずウィキペディアの話はここまで。社会主義に赤旗。まあ、そんな話があるってことだ。これ以外に、津田氏は過去にラッドウィンプスというバンドにケチをつけていた。それが何なの?これはご本人のツイート文からそのまま引用するか。津田氏は、このラッドウィンプスの曲、日の丸に対し、お国が望むクールジャパンってこういうことなんだろうし、今後もどんどん国威発揚のより城として芸術が利用規制されていくんだろうとツイート。国威発揚のより城として芸術が規制。この発言に続き、特定の思想は全くないのにあの曲と歌詞作っているならそっちの方がどうかと思うけどなとツイート。ちなみにこのツイートは編集時点では残ってたぜ。特定の思想は全くないで、この日の丸の歌詞は、ボーカル、野田洋次郎氏が作ったものだが、まあここはハフポストの記事から短く引用。野田さんはツイッターで、英語と日本語で、日の丸の歌詞に関して文化だという人がいました。そのような意図は書いていた時も書き終わった今も1ミリもありません、と釈明した。特定の思想は、全くない、のにあの曲と歌詞作っているなら、そっちの方がどうかと思うけどな、そうだ。津田氏は無意識にあの歌詞作ってるならその方が問題、とツイートしてる。まあ、この後日よってか、野田洋次郎さんは謝罪するべきではなかった、とツイートもしてる。要するに、日の丸って曲にケチをつけてたの。ああ。国威発揚の道具とか思想に問題があるといったニュアンスでな。さて、ここで津田氏の発言を再び引用しようか。
表現の不自由展、その後、という企画は、日本の公立美術館で、一度は展示されたもののその後撤去された、あるいは展示を拒否された作品の現物を展示し、撤去、拒否された経緯とともに来場者が鑑賞することで、表現の自由をめぐる状況に思いを馳せ、議論のきっかけにしたい。ということが展覧会の趣旨です。おいこら、人の歌にケチつけておいて、何イケシャーシャーと公平な立場、気取ってるんだ。ああ。日の丸に関しては、国威発揚、無意識に作ってるなら問題、的なことを言っておいて、反日プロパガンダをたくさん抱えた展示には、表現の自由をめぐる状況に思いを馳せ、議論のきっかけにしたい、だぜ。しかもこれは、公的、なイベントだ。ダブルスタンダード。そうだ。この二重基準を平然とやる行為が嫌われてるんだ。これ以外にもいろいろ言われてる人物だしな。他にもあるんかい？まあ、こいつは白黒はっきりついてないゴシップだ。こんな話もある、程度に聞いておいてくれ。どんな話？応用、うぼあ。ただし、この話は言い出しっぺとされる、高安正明氏本人の発言が見つかっていないし、高安正明氏のこともよくわからない。あくまで噂話程度だ。じゃあ、一体何を根拠に話すのよ。津田大介ご本人のツイートだぜ。へ。本人がこの話に言及してるんだ。じゃあツイートを引用。以下、津田大介氏のツイート。僕がかつて勤務していた T 氏が代表を務める会社、J 社、で横領をしていたという情報がルフされています。僕が J 社在職中にやっていた仕事の報酬を僕が勝手に僕の個人口座に入れていたというのです。しかし、これは、真実とは異なります。以下、説明します。僕は当初、ライターとしてではなく、雑用担当としてバイト採用をされました。その頃 T 氏は、僕に雑誌記事の仕事をいくつか譲ってくれました。この時は T 氏公認のもと、雑誌社と局に契約をして原稿を作成し、原稿料の支払いを受けました。その後、僕は J 社でライターとして働くようになりました。そこでは、ライターとしての仕事はその会社を全て通すようになり、報酬なども会社名義の口座に送金されるようになっています。ですから、僕が J 社に在職中にやっていた仕事の報酬を勝手に僕の個人口座に入れていたというのは真実と異なります。長くなるからこの辺で。うん、J 社にアルバイトで採用。そうツイートしてるな。雑用バイトに会社が他社から受けた仕事を直に流すもんなの。どうなんだろうな。しかもこの話だと、津田氏はバイトとして J 社に在職しながらよその会社と契約してるとか。ああ。雑誌社と直に契約して原稿料をもらえるのに、その後 J 社のライターになり報酬は J 社の口座に入るようになってる。J 社の雑用バイトでいながら、よその雑誌社と直に契約&報酬をもらう。その後、J 社の正式なライターになって J 社経由で仕事をもらって、J 社に報酬が入るようになる。これもうわかんねえな。なんか順序が変な話だよな。バイトとして会社にいながら、会社とは独立して別の会社から仕事をもらうとか、バイトの頃は直接報酬をもらってたのに、正式なライターになってからは会社へ振り込まれるとか。まあ、はっきりした情報がないから何とも言えないが、この、高安正明って人はなんで横領って言ってるの？津田氏が勝手に副社長なのって仕事を受けて自分の口座に入れてた。ひでぶ？何度も言うが、高安氏本人が出てきていないし、この発言の出どころもよくわかっていない。まあ、今後この話がどう動くか見ものだな。さて、そろそろ話を、愛知トリエンナーレ、に戻そうか。この芸術監督にはいろいろあるってことね。ああ。ちなみに、執筆者の山岡哲秀氏は、津田芸術監督への報酬は、総額858万4000円。こんなクピーみたいなやつに800万以上。ついでに、監督就任から今に至るまでに、621万6千円を受け取っているとされてる。まあ、いろいろ言いたいことはあるだろうが、次へ行こうか。とりあえず押さえておくべきポイントとして、展示会が中止になった理由、美術手帳より一部引用。運営側は展示の続行が芸術祭全体の運営に支障をきたすとして、3日限りで同作を含む表現の不自由展、その後、の展示を中止する方針を決定。ウィキペディアの方では、実行委員会会長の大村は、抗議電話の対応で職員が疲弊していることに加えて、7月18日の京都アニメーション放火殺人事件などを考慮した結果、大村は展示会の円滑な運営は困難であると判断し、企画展の中止を決定した、と、なっている。作品や展示内容が問題じゃなくて、運営や対応の関係ってことね。ああ。そしてとても重要な部分。あん？日本経済新聞。政治圧力による中止規定、不自由展、津田大介さん会見、より一部引用。トリエンナーレ芸術監督でジャーナリストの津田大介さんが2日、東京都千代田区の日本外国特派員協会で記者会見し、中止の理由は、政治家の圧力が原因ではない、と強調した。続いて企画展実行委員会も会見、展示再開を強く求めた。まだやろうとしてんのかい？引用はここまで。ここで最も重要な発言。中止の理由は、政治家の圧力が原因ではない。
本人がきっぱり否定している。まあ、さっき運営への支障や職員の負担が、って言ってたしね。で、これのどこが重要なの？政治家が圧力かけたっていう輩がたくさん出てくるんだよ。あのさ、監督本人が否定してるじゃない？それでもたくさんはいてくるんだよ。まあ、芸術監督についてはこの辺にしようか。じゃあ次は？今更だが、根本的な話をしようか。何よ？なんで、こんな作品、が展示されたかだよ。それは芸術監督様が決めたんでしょ？確かに、さっきの公式ページでは津田氏が決めたとされてるが、それはあくまで、決めてる、だけだ。何が言いたいのよ？この不自由展と展示物、もし事前に、こんなものが展示されると分かっていたら許可するか。うん、だって芸術監督が、このイベントの最高責任者は芸術監督じゃない、もっと上の組織だ。うん、それって誰？愛知トリエンナーレ実行委員会、だよ。あ、そういえば前回言ってたわね。愛知トリエンナーレ実行委員会は、愛知トリエンナーレ、の主催者でもある。この委員会が主導ってことね。そしてこの実行委員会が津田氏の選任を決定した。で、これが何なの？確かに実行委員会が津田氏を芸術監督に選んだ。だが、津田氏がこのイベントの全権限を握るわけじゃない。津田氏の権限は、トリエンナーレの企画をどのようにするか、までだ。ってことは、最終的な決定権は、愛知トリエンナーレ実行委員会、側にある。つまり何なのよ？要するにだな。この、表現の不自由展、その後、の開催、展示を許可したのは、愛知トリエンナーレ実行委員会、でもあるんだよ。主催者のお墨付きでこの展示を。そうだ。いやいやいや、いくらなんでもこんなもん展示したら騒ぎになるって主催もわかるでしょ。そうだな。ちょっと説明が遅くなったが、この、愛知トリエンナーレ実行委員会、の会長、つまりトップをご紹介しよう。愛知トリエンナーレ実行委員会会長、愛知県知事大村秀明だぜ。あ、この人って、そうだよ。名古屋市長の河村隆氏とガタガタやってた人物だ。この展示会に名古屋市長激おこだったのよね。ああ、ちなみに河村隆氏は愛知トリエンナーレ実行委員会のナンバー2、会長代行を務めてる。ナンバーワンとナンバー2が真っ向から対立。ああ、でもおかしな話ね。名古屋市長がこんなに怒るなら、最初から開催許可しなかったでしょ。河村氏は8月2日にこの展示を知って激おこしたというから、開催されるまで中身を知らなかったんだろう。まあそれもどうかと思うけど。でも、主催側が一切中身を知らずに開催許可なんてさすがにしないわよね。ところがぎっちょんぱ。この話は会長であり、愛知県知事の大村氏の会見を文字起こしするぜ。じゃあよろしく。え、何が？そのまま読めってことだよ。え、そんなこと聞いてない。悪しろよ、消え。というより、これはまず、津田監督経由、です。まあそらー、芸術監督、ですから、芸術監督の、キャンペーンなんでそらーの、そういう芸術の、中身等々について、は芸術監督が、全責任を、持ってやっとられる、ということなので津田監督を中心に、その、まあ、我々の、実行委員会の、事務局含めて、ですよね。よく協議をしていく、といったこと、になろうかと、思ってます。今の関連なんですけども、津田監督が全責任持ってこのイベントを開いているということなんですけど、大村知事としてはどういう風に関与してると考えてらっしゃるのでしょうか。この展示、についてですか。まあ、その、私はその、トリエンナーレ実行委員会、と全体の中、でね、まあ、円滑な運営、それから、全体の、まあ、関与へそれからまた、予算面での、とうとう全体の運営かつ進めていく、ということですね。で、その中で、芸術監督という、監督を決めた以上は、そこで作品の中身、芸術の中身、とうとうについてはもうお任せをする。基本的にはその芸術監督の責任で、仕切ってもらう、というこういう、こういう、立て付けになっております。ですから私は全体の安全安心で、全体の円滑な管理運営について、そのことをです、しっかりやっていくことだと、思っております。ですから、こういったその、芸術作品の中身等々についてはですよ、まずはですね、芸術監督が一義的に、その、それぞれの芸術監督と、キュレーター、学芸員、キュレーターとで、こう練り上げてやってかれますので、その芸術監督、キュレーターと、この企画展の皆様とで、十二分に話し合いをしていた。もちろん我々、県のサイドとしては、ですね、実行委員会の事務局としては、それをその全体の安全安心を含めということの中でね、しっかり役割を果たしていくという役割分担だと思っております。すんごいわかりづらい。おう、もっとしっかり原稿読めや。いや、書いてあるままこんなんじゃ動画になんないんだよ。要するに記事を含め、実行委員会側は芸術監督に丸投げしてたってこと。今の話だとな、愛知トリエンナーレ実行委員会のトップ、
大村知事が会見で監督にお任せした、と話してたんだ。トップ自らが全丸投げを認めてたのなら、ナンバー2の河村市長も知らなかったってことになるのかしら。多分な。で、芸術監督に丸投げした結果こんな下水展示会になったのね。そうだよな。な、何よ。じゃあ、次の会見よろしく。え、まだあるの？次はパ、ひえ。繰り返しますけど、私がこの内容を、こういう内容があるようだ、という事務方から聞いたのが、6月中は、で、ありましたから、まあ、その段階で、これ本当にあるのか、ということで、津田監督、を通して、津田監督を通してですね、まあ、これについてはどうかと、この展示についてはやめてもらえんか、とかですね、これはこうじゃないかとか、ですよ。例えば、実物じゃなくてパネルにしてくれたか、どうかとかです。そういう問題じゃねえだろ。これは、中は写真撮っちゃダメだとか、ファイル見てもらうだけだ、とか、いろんな強い、要望希望、は申し上げましたよ。強い、要望希望。ただ、それを、しかしその一線超えると、ですね。超えると、だから。まあ、また、その、憲法21条の話、になってしまう恐れがあるわけですよ。ましてや、ましてや、その8月1日時点でしたよね。ですから、そういう意味で、まあ、途中段階で私が申し上げて、強い要望希望、その点はね、もう、実物じゃなくて、パネルでいいじゃないか、とか、そういうような話でしたら、まあ、それだったら、この企画展全部やめる、とかいう話もされたりしてですね。そうなると、もうまさに、憲法21条、そのものの話になってしまう、ということなんですよね。ですから、そういう意味で、この内容について、我々としてですね、この施設の管理運営の、安全に、円滑にやっていくということ、からですね、強い要望希望、は申し上げました。強い要望希望は、ただ、それ以上のことを、僕はどうしても、こういう対応でやりたい、ということで最後、まあギリ、はっきり喋れや、消え。まあ、こんな感じのしどろもどろ会見だったわね。じゃ。おいこら、今の会見じゃ、6月半ばにはヤバい内容って知ってたってことになるじゃない、ああ。芸術監督に全部任せてたから知らないみたいなこと言ってたのはどの口？そうだ。最初は、自分の知らないところでこんな作品が展示されてた、みたいなスタンスだったが、その後すぐに、実は知ってました、って白状してるぜ。この知事、責任者は何なのよ。途中で言い訳にしてる、憲法21条、表現の自由、検閲の禁止、これに該当するとかどうだとか言ってるが、今回の話はあくまで公的施設、公金補助を受けてまでやる内容かどうかって話だ。でも、この記事は憲法21条を盾にした出店側に押し切られたって、いや、そうじゃない。あん？今の会見の話は8月13日の会見とされている。ここで別ソースから引用するぜ。ようこそ記事のページへ、知事記者会見、ページ。令和元年8月5日、午前10時、愛知トリエンナーレ2019について、より一部引用。8月5日、こっからは大村知事の発言だぜ。もう一度申し上げますね。憲法21条には、一切の表現の自由は、これを保障する。検閲は、これをしてはならないとあります。表現の自由は憲法で保障されています。その表現の自由を認めないのかと。維新の会というのは憲法で保障された表現の自由を認めない方々なのかと。憲法21条を全く理解されていないのかと思わざるを得ないということだと思っております。そのことは強く申し上げたいと思います。この議論はですね、大体結論見えてますから、これ以上やっても無駄だと思いますけどね。そういうことでありますけれども、改めて申し上げますと、行政、役所、公的セクター、公権力ですよね。この憲法21条でいうところの、公的セクターこそですね、表現の自由は守らなければいけないのではないかということだと思います。私も思っているし、世の中の皆さんそう思っているんじゃないでしょうか。これは通説というか定説ではないですか。この21条解釈の、自分の気に入らない表現があってもね、表現は表現として、それを受け止めるというのが今の日本国憲法の原則ではないでしょうか。戦後民主主義の原点ではないでしょうか。改めてそのことを申し上げたいというふうに思っております。私からは以上です。待てやこら、13日の会見では、知事は出展する側に押し切られたようなこと言ってたけど、5日の会見では憲法21条が、って展示要求側と同じスタンス取ってるじゃない？そうだよ。津田といいこいつといいなんなのよ。ここで、愛知トリエンナーレ実行委員会、ナンバー2であり、この展示会を批判した、河村隆氏の声明を引用するか、聞き苦しくならないようシンプルに読むぜ。字幕と少し違うってことね。令和元年8月8日、名古屋市長、愛知トリエンナーレ実行委員会会長代行、憲法21条が保障する表現の自由に関する見解、憲法21条が保障する表現の自由が問題となる典型的な場面は、公権力、今回の場合、愛知県名古屋市などが、個人の表現を規制、侵害、する場合です。これに対し、今回問題となった表現と公権力、特に愛知県との関わりは、機
覚、表現の場として公共施設、愛知県立芸術文化センターを提供し、かつ、表現のために必要となる経費を公金から支出するといった形での、便益供与です。したがって、私から愛知トリエンナーレ実行委員会会長である大村知事に対して抗議を申し入れた氏は、表現の自由の規制そのものを目的としたものではなく、公共施設利用方法便宜供与の対象基準が不適切である旨を指摘するものです。重役。その作者は、自費で個別に市営の個人ギャラリーなどで作品を公表、表現することは自由であり可能ですから、地方公共団体大村知事が公共事業としてふさわしくない作品への便益供与を中止することは、憲法が禁止する検閲とは全く関係ございません。とりあえずここまで。つまり、河村氏の主張としては、公共がこの不自由展に協力、バックアップするのがおかしいというだけであって、作品を作るな、展示するな、とは言っていない。個人の自費で制作、展示をするのは自由なんだから、表現の自由、検閲にも当たらない。って話だ。つまるところ、公共施設、公金補助を受けてやる内容じゃないだろってことさ。まあ、中身の多くが反日プロパガンダ垂れ流しだものね。この声明文は8月8日付だが、これらの論争はもっと前からしている。開催は8月1日だったわよね。ああ。そして、これらの発言に噛みついてたのが大村知事だ。ここで、さっきの知事のページを再び引用するぜ。河村さんがこの実行委員会の会長代行なんですね。市長で、市の代表です。市の負担金2億円を含むこういう税金が使われるんだと。だから、今回のこの内容についてはね、この内容はここまでならいいけど、これ以上はいけないと書いてあるんですね。これ。中止しろと書いてあるわけですね。これはですね、河村さんはまさに市長さんで予算も出す。まさに権力者ですよ。公権力を使われる、公権力を行使される方ですね。公権力を持った方が、この内容はいい、この内容は悪いというのはですね、これは憲法21条に有権益と取られても仕方がないんじゃないでしょうか。とりあえず引用はここまで。完全に憲法21条を盾にしてる連中と同じ主張じゃない？ああ。くどいが、河村氏は作品を作るな、世に出すな。と言ってるわけじゃない。公的な支援を受けるには不適切だと言ってるだけだ。まあ、あの内容じゃね。でも、全然会話になってないわね。わざとなのかどうか知らないが、この問題は論点がずれてて議論が全く噛み合ってない。中止を不当、または再開を求める側は、表現の自由、検閲、などと主張してる。好き勝手やるのが、表現の自由、批判されたら、検閲、って言ったら何でもありになるじゃない。そうだな。押さえておくべきポイントとして、中止派も表現の自由、自体は認めている。そうなの。中止派の言い分は、さっきの名古屋市長の声明にある通り、公的な施設、場所。ましてこんなプロパガンダ作品に税金か原資の公金が使われるべきではないという話だ。まあ、被爆最高、とか、バカで間抜けな日本人の墓、とか、昭和天皇、お役門なんかに公的補助とかバカらしいものね。ああ。表現の自由は認めるが、公的、税金の補助を受けるのは不適切だって主張してるんだ。それに対して、知事側は憲法21条、表現の自由、検閲の禁止、を主張してるのね。そうだ。まあここまで来ると、憲法12条、権利の乱用になりかねないと思うが、公的補助批判したら憲法違反とかこれもうわかんねえな。ああ、そうやって自分勝手、わがままを通すために憲法や権利を主張するのは、憲法12条、権利の乱用に該当するだろう。実際、家長教科書裁判って前例もあるしな。何それ、自分の作った本が教科書検定に通らなかったのは、検閲だ。って裁判を起こしたんだ。単に検定基準を満たしていなかっただけじゃないの。まあ、検定側の裁定もちょっと行き過ぎじゃないか。って判決も出てるがな。ただ、全体で見たら原告は敗訴してる。まあ、そんな理屈認めたら拒否する権利がなくなるじゃない。ああ、ちなみに、この裁判で家長氏側を支持してたのは日教祖だぜ。また君か壊れるな。まあ話を戻そう。片や憲法21条が、で、片やこんなもんに税金使ってんじゃねえ。って揉めてるのね。ああ。話が全く噛み合ってない。やっぱり、じゃあ自費でやってくれ、が一番正しいんじゃないの。そうかもな。まあこれ以外にも、大村知事は何かやましいことがあるみたいだ。うん、他にもあるの？ J キャストニュース、大村知事はツイート削除、公式からは協賛、協力消える、殺到する、苦情、で続く余波、より一部引用。愛知県の大村秀明知事が、国際芸術祭愛知トリエンナーレでの少女像展示中止などをめぐるツイートを削除して、様々な憶測を呼んでいる。大村知事は、ツイッターを更新し、
展示中止と関係のない関係者に迷惑をかけた、とその理由を説明した。慰安婦問題を象徴する少女像などを展示した表現の不自由展、その後、の中止をめぐっては、大村知事は、芸術祭の実行委会長として、表現について行政が介入すべきではないとの持論を会見などで述べた。そして、展示に異論を唱えた川村隆史名古屋市長らにツイッターなどで反論し、ネット上で論議になっていた。さっき聞いたわ。ところが、展示問題などをつぶやいた2019年8月2日以降のツイートを13日までに全て削除し、一体何が起きたのかとネット上で波紋が広がった。あん？展示に批判的な和田政宗参議院議員自民党は、愛知県の大村秀明知事は、なぜ愛知トリエンナーレ、芸術監督の津田大介氏と一緒の写真を載せたツイートを消したのだろうか、と疑問を呈した。津田氏と一緒に写真。一方、愛知トリエンナーレの公式サイトでも、芸術祭へのスポンサー一覧が載った、協賛、協力、のページが13日までになくなった。ネット上では、このことと大村知事のツイート削除は何らかの関係があるのではといった声も出ていた。とりあえずここまで。おう、つい消しはやましさの証やぞ。ちなみに、スポンサーについては公式ページの魚拓があるからわかってるぜ。まあそんなことより、途中にあった。愛知県の大村秀明知事は、なぜ愛知トリエンナーレ、芸術監督の津田大介氏と一緒の写真を載せたツイートを消したのだろうか、と疑問を呈した。この部分だぜ。これが何なの？ツイ消ししたところでそのスクショは残って拡散されている。大村秀明、津田大介写真、で画像検索してみ。なんか、金ピカの屏風の前で二人揃って変なポーズ撮ってるわね。二人揃ってピースサイン出してるだろ。なんとかダブルピースってやつかしら。そうだよ。これって、手の形だけを見れば、手の甲を外に向けたピースだろ。確かに手の甲をこっちに向けてるわね。これは、裏ピース、と呼ばれるものだ。裏ピース？日本人にはピンとこないかもしれないが、これを海外でやったらえらいことになる。どうして？それはな。中指を立てる、と同等の行為になるからだ。今回の話に関係なく、海外に行くときはほんと注意してくれな。日本人感覚からして、中指を立てる的な行為は軽く考えられてるかもしれないが、海外だったらマジで命に関わるからな。つまり、大村県知事と芸術監督が揃って裏ピースで写真撮影を。まあ、このポーズの意図は不明だ。何しろツイートは全部削除されてるからな。このポーズの意図、を質問したリプライごと。な。この知事、大丈夫なの？個人的には結構ヤバい線行ってると思うぜ。表現の不自由点の問題では、最初は展示品に関しては津田芸術監督にお任せしてる、と言って、展示物については関与してない、知らないというスタンスを取る。次の話では、6月半ばに中身を知っていろいろ強い要望を出したが、憲法21条に関わるのでそれ以上言えなかった、と。おう、あんた作品については知らなかったにゃろ。展示要求側の憲法21条を盾に押し切られたと思いきや、その少し前には、川村隆史名古屋市長に対して憲法21条を盾に批判を展開。なんなの横のコウモリ。結果的に愛知トリエンナーレにヤバい展示会が開催され、案の定混乱が起こって中止。なんで知事は意地になってこんなイベント開いたのかしら。その意地も怪しいんだがな。あん？どういうことよ。今の話だと知事は、表現の自由を守る、検閲はいけない、ってスタンスだろ。そうね。で、この展示会は政治色、プロパガンダ色が強いだろ。何しろ、ピンク少女の像を持ち込んだり、原発事故を揶揄したり、日本人と天皇を侮辱したりと。何が言いたいのよ。大村秀明氏公式ツイッター、2019年10月11日ツイートより引用。8日の川村市長の行動は、県の施設である芸文センターのデッキにおいて、右翼団体を標榜する方々と共同で、事実と異なるプラカードを並べて、ヘイトまがいのスピーチを行ったもので、明確な県条例違反です。おい、ちょっと待てやこれ。県の施設で、こうした政治的プロパガンダは認められません。愛知県に対し強く謝罪を求めます。せーの、お前が言うな。なんなのよこいつ。2016年5月30日、毎日新聞。ヘイトスピーチ。愛知知事、団体に県施設を使わせない、より一部引用。これら、特定の人種や民族に対して差別的言動を街頭などで繰り返すヘイトスピーチを行う団体について、愛知県の大村秀明知事は30日の定例記者会見で、申請があれば許可しない。と述べ、県施設の使用を今後認めない方針を明らかにした。以上。もちろん、この特定の人種や民族って日本人も含まれてるんだよな。もう、頭痛くなってきたんだけど、普通ならそうなるだろうよ。あれ？ねえ、なんだ？6月半ばに展示物の中身を知って要望を出したってことは、
昭和天皇の件も知ってたのよね。気づいたか。前回話した通り、展示物の中には、昭和天皇のご神栄をバーナーで焼き、その灰を踏みつけるといったとんでもない展示物があった。じゃあ、知事はこれがあるのを知ってて。そうだ。こんなものを公的な施設、まして税金が入ったイベントに展示を許した知事。こんな人間がな。即位礼正殿の儀に出席するって話なんだぜ。金城天皇の祖父、上皇陛下の父親の写真を燃やし、踏みつける展示物を許可した知事が、あ。ほんと、どの面下げて出席するんだろうな。金城天皇、上皇陛下、秋篠宮殿下からしたら、自分の家族への侮辱作品を大衆にさらした男だ。まあ、お立場上そんなことは言えないだろうが、な。この記事どうにかならないの？どうだろうな、何しろ愛知県知事選事情があれだしな。あれって？この大村秀明愛知県知事は3期目なんだが、3期目を勝ち取った選挙は2015年に行われた。それが何なのよ。この時の対立候補だが、たった一人しかいなかったんだ。じゃあ、今度はその人。無所属、共産党推薦。まあ、仮に引きずり下ろせてもその後が問題になる。どうすんのよこれ。さあな。政治への無関心、誰がやっても一緒。と言って選挙に行かない。そのツケはこんな形で返ってくるんだぜ。いい加減日本人は、ゴミの中からゴミを選ぶという受け身の選挙から。ゴミでない人間を自ら見つけ、立てて政治家にする方に動かないとな。そうしないと、こんな状況がいつまでも続くぜ。さて、今回はこの辺にしておこうか。今回ってことはまだ終わってないの？ああ。今回の騒動で群がってきた連中や黒幕の話がまだまだあるぜ。嘘だろお前。まあ早めに仕上げてさっさとこの話は終わらせる予定だぜ。予定、未定。さて、そろそろ締めようか。今回もご視聴ありがとうございました。